関西から、津田さん君 の、 あのスピーチです。お願いします。こんばんは、神戸大学大学院の津田健人です。今日は、関西から、来ました。いつもは、シールズ関西の方でデモであったり外戦に参加しています。よろしくお願いします。僕は怒ってます。安保法制をめぐり安倍政権とそれに関わる人たちがやっていることやってきたことに対して僕は本当に今怒ってます。僕は小学生の時に沖縄戦のことを勉強したことで戦争と平和に関心を持ったようになりました。なんで戦争って起きてしまうんだろう、どうしたら平和になるのか、そういうことを考えながら今まで勉強して続けてきました。小学生の時に聞いた言葉が今でも記憶に残っています。それは戦争は人間を人間でなくするという言葉です。戦争は人間を人間でなくするという言葉、僕はとても重い言葉だと思います。戦争では人間が人間を殺します。肌の色の違い、言語や宗教、民族、そういった些細な違いだけで生物学的には同じ人間がお互いを憎み殺し合います。どんなにむごいことあって平気でできてしまいます。そこには負の感情しか存在しません。しかしその主体は紛れもなく私たち人間であって、戦争を始めることも人を殺すことも全て人間の手によって行われてきました。戦後に生まれてきた私たちはまずその事実を受け止めなければなりません。だからこそ私たちが今しなければいけないことは、二度と戦争が起きないために平和を自分たちの手で守っていくことです。人間は一人一人幸せになる権利を持っています。そしてそれはお互いがお互いを尊重することでもあります。それが本来の人間の姿だと思います。しかし戦争は普通の人が普通に人を殺し命を奪うことを当たり前にさせてしまいます。これがどんなに恐ろしいことか戦争を知らない 僕たちも想像することができます。だから絶対に二度と戦争を起こしてはならない。これが多くの人の命を奪った過去の戦争から日本が学んだことであるはずです。日本が曲がりなりにも維持してきた平和主義はそのような過去の戦争への痛烈な反省のもとに人間自身が自らの手で作り上げてきた歴史の遺産に他なりません。それにもかかわらず今安倍首相は再び日本を戦争できる国にしようとしています。安倍首相は自衛隊が海外で戦争できるようになることで日本が普通の国に国際社会で一人前の国になれると考えています。普通の国はいらない。でも普通って何でしょうか、一人前って何なんでしょうか。他の国もやってるから日本もやらなければならない、そういうことでしょうか。でもここで確認しておきたいことは、他の国がやってることは正しいことではなく間違っていることだということです。戦争では絶対に人が死にます。一人でも人の命が奪われます。これはどんな理由であっても絶対に肯定することはできません。ましてや集団的自衛権の名のもとに行われた戦争は全て自衛のための戦争なんかではなく恣意的な目的のために行われた違法な戦争でした。ベトナム戦争だってアフガニスタン戦争だってイラク戦争だって自衛の名のもとに多くの人の命が奪われました。他の国もやってるから自分もやる、そんなバカな考え方がありますか。間違っていることは間違っているんです。他の国がやっているからと思考停止するのではなく、間違っていることに対しては断固として間違っていると主張していく勇気が本当に平和を作っていく上で必要とされていることではないのでしょうか。僕はそう思います。安倍首相は今美しい国日本を取り戻すというスローガンのもとに政治をやっています。でも誰から日本を取り戻すんですか、何を取り戻すんですか、僕は全然わかんないです。政治の主体は私たち一般市民であって安倍首相ではないんです。だから多くの市民の反対の声を無視してあなたが取り戻そうとしているものは私たちが望んでいるものではないんです。あなたは今私たち市民から権利を奪おうとしているのです。それが日本を取り戻すというスローガンの正体です。
憲法を守らない、言論弾圧をする、ヤジを飛ばす、そして何より僕たち市民の声を聞こうとしないあなたの行動は美しいんですか？そうだ。そんなもの僕は望んでません。今必要なのは僕たち市民が民主主義の力で安倍政権から日本を取り戻すことです。最後に一つ言いたいことがあります。デモに参加すると就職できないとか不利になるとか、そういうことを言って脅してくる人がいます。でも少なくとも僕たちがやってることは間違っていないし、否定されるべきではないことだと思います。僕たちの活動をちゃんと見てください。何も知ってください。何も知らないのにデモは危険というステレオタイプで見るのはもうやめにしませんか？僕は安保法制を廃案にするために、そして安倍政権を辞めさせるために、これからも自分の意思を表明していきます。2015年1月31日、私は安保法制に反対します。ありがとうございました。